宮、新今宮です。お出口は左側です。
行きまもなく発車します。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。普通王子行きです。各駅に停まります。途中旧宝寺で大和路快速鴨池の待ち合わせをいたします。次は道具市場前です。それ口が左側です。この電車の前から3両目、3号車は終日専用車です。ご協力お願いします。道路市場前です。それ口が左側です。電車の方前が少々空いているところがあります。通りの際は足元にお気をつけください。次は平野です。お出口が左側です。平野です。お出口が左側です。
次は神です。出口は左側です。神です。袖口は左側です。次は9号寺です。大阪逆線は乗り換えです。出口は右側です。9号寺で大和路快速玉木を持ち合わせをいたします。9号寺です。袖口は右側です。大阪逆線は乗り換えです。大和路快速鴨行きが着きました地方の方には2番乗り換えお越しください。大和路快速鴨行きの待ち合わせをいたします。しばらくお待ちください。
普通応重機まもなく発車します。終点のお時には後の快速電車がございます。次は八尾です。それ口は左側です。八尾です。それ口は左側です。次は四季です。それ口は左側です。
次は柏原です。近鉄線は乗り換えです。出口は左側です。まもなく柏原です。お出口は左側です。近鉄線は乗り換えです。電車が通過中いたします。10時2分の足までお待ちください。次は高井田です。それ口が左側です。
赤いが赤いがです。悪口は左側です。次は河内方かに河内方かです。悪口が左側です。河内から上河内から上です。悪口が左側です。次は3号です。悪口が左側です。
が左側です。次は終点、王子です。大和線の7方面、上林線と近鉄線は乗り換えです。出口は右側です。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございました。まもなく終点、王子です。お出口は右側です。大和線の7方面、和歌山線は乗り換えです。ご電車到着後、快速電車として車庫に入ります。車内には忘れ物ございませんよう皆様お降りください。終点の王子です。終点です。